曲げるで曲げるで。それ一回止まってからいってしまう。そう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 。ちょっと慣れてここで肘をポンとこので乗せていってる。この後ろそうそうそう。あれそうそう。今手を出す。肘を出す。手から入る。でこっち締めよう。ながら横に移動したら横に移動。やっぱ進化がないといけない。